釣り歴30年の大ベテランさん。タコ釣りとは。タコで運や運そこにタコがおるかどうか。運というタコ釣りとはですか。出ましたね、名言。運ということで皆さん、タコ釣りは運ということなんで皆さん覚えておいてくださいね。